倉君津です。大倉君津の桃屋さん狂言、今日はね、予告通り湯河原梅林に来ております。ここには幕岩パワースポーンって書いてありますね。あそこにあるのは幕岩で、この山全体が幕山ですね。そして下に一面に花がありますね。まだちょっと咲いてないやつもありますが、そして上の方にはコナラの木というそうです。この床にもね、コナラの木のチップが引いてありますね。なぜか桜が咲いてますね。じゃあ行ってみましょい。土石ゆかりの深海桜って書いてありますね。はい、湯河原梅林登っていきたいと思います。ゴム咲いてるって言われてましたけど、結構咲いてるんですね。綺麗ですね。綺麗。上の花に立ち、行きます。梅のソフトクリームというのがあるらしいので、それを食べに行きたいと思います。危な、こういうことがあるので、みんな注意しましょう。パパはい、梅ソフトクリームどんな味か、いただきます。店内ではマスクの着用をお願いしております。お食事などの際も会話をされる場合は飛散防止のため、マスクの着用にどの味のね、ソフトクリームですね。梅だけに、また他のグループとの社会的距離をどこがかかってるのか分かんないわ。梅ってことでしょ。俺それ意識してなかった。この無足とき梅、口の中に梅のね、風味が広がりますね。すごいこのソフトクリーム、ちょっとなんかいちごっぽい感じもしますね。少し溶けかけてる。おいしいね。おいしい。カメラが回ってて、ソフトクリーム食べるの難しい。ベロベロできないじゃん。歯を出すのはなんかあれですね。うん、そっか。普通にできるわ。真っ白。たくさんありますね。湯河原といえば、きび餅。きび餅ください。餅ゲット。650円のサイズ。ありがとうございます。はい、どうも。みかんはみかんジュースにします。これも一緒だから、それ一緒。
酒蒸しまんじゅうもね、この調子で取っていきたいと思います。酒蒸しまんじゅうくださいね。ケルやったね。え、ケル戻った。はい、はい、そうだよね、そうだよね。コーヒーゲットしました。するので準備に取り掛かりたいと思います。それでは梅林狂言の準備に取り掛かりたいと思います。